はーい、皆さんどうも、ピーマンです。というわけで、今回からこの MLB15 ロードトゥーザショー2年目突入になりますよ。これからですね、1ヶ月の間、オープン戦がありますね。このオープン戦の試合は今回から実況していきたいと思いますのでね、シーズンの試合が始まるのは4月からになります。ピーマン現在はメジャーリーグのベンチに所属しています。おそらくね、このオープン戦で、まあ、内容を見て、良ければ、まあ、2年目はメジャーリーグ、悪ければまた AAA からのスタートになると思いますのでね、このオープン戦で結果を残しメジャーリーグの座を勝ち取りましょうよね。よろしくお願いしますよ。実況動画ではこのオープン戦の試合すべて実況したいと思いますのでね、数回に分けて。さて、1試合目テキサスレンジャーズ戦はスタメンではなく代打でのスタート、そして守備固めで送られましたね。6回7回の裏のイニングかな。オーケー、任された以上は。どこになるんだろうね、どこの守備固めに出されたんだ、その辺よくわからないんだけど、内野ってことだ。オッケー、前年はファーストで使われてましたからね。どこだ、おお、ショートか、ショートで使われるの俺。よし来たよ。あー、出番はなくだ。1戦目任されたんですがね、守備固めで、このテキサスレンジャーズ戦出されたんですが、出番はなく終えてしまいました。残念ですね。一度くらい守備にしたかったんですよ。守備にしろ打撃にしろね、ショートで出されたね。いやいや、ショートなんてやったことないよ。なんで出すんだよ。セカンドポジションはね、内野手全部できるようにしてあるので、そのせいでショートになっちゃったのかな。メインポジションはライトなんだけどな。あ、また来たね。おーし、あー、これダイソーで送られたんだね。2戦目はダイソー。あ、またも出番ないか。あ、守備で来たよ。ライト、ライト、ライト。はい、このオープン戦初めての出番は打撃ではなく守備でしたね。かも、守備でいいとこ見せましょうよ、ならば。はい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 。はぁ、あ、はぁ、あ、何してんの、何してんの、こんな大事な大事な時にもこんな守備固めで送られては、もうありえないね。何クソみたいなエラーしてんだ。やらかした。お、回ってきた、回ってきた。はい、2年目のオープン戦初めての打席ですよ。いきなり守備でやらかしてしまったピーマン、打撃で取り返そう。相手はメジャーリーグのピッチャーたちですからね。オーマイガー。いきなり初球振って、空振り、ボール球じゃねえか。全然球見れてねえな。早いわ。ボール、ボール、ボール。よし、バット止めたね。チェンジアップ。あれがややこしいんだよね。何度もこの実況動画で空振りしてきてるからね。打てないよ、あれは。本当に。うわー、振り遅れてるな。ダメ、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 ダメ。ツーストライク、追い込まれた。オープン戦初打席。三振となるか。デッドボール、わあ、初打席で初デッドボールって勘弁してくれませんかね。痛いわ。ちなみにピーマンが所属しているチームはカンザスシティロイヤルズとなっています。昨年はダブル A、 そしてトリプル A の、この2つで頑張ってきましたね。残念ながらメジャーリーグに昇格することはできなかったんだよね。トリプル A もね、最後の最後の方に上がれたからね。メジャーリーグ昇格はまだ来てないですね。このオープン戦で結果を残せばあるんじゃないでしょうかと言ってるそばからのエラーだからね。もうやらかした、本当に俺はバカだよ。あんなただのライトフライもまとも取れない人間がメジャーで使われるかな。確かにメジャーリーグでもね、こんなミスあるかっちゅうミスあるけどね、それをオープン戦でやらかしちゃダメ。ましては昨年までトリプル A だったのね。そんな立場の選手があんなエラーやらかすからね、もう恐ろしいよ。おー、守備やってきたね。デッドボールだったからね、打撃では。最悪だよ、初打席で、初デッドボールって。よしよし、ライト、ライト、ライト。久々のライトだね。トリプル A では一度守らなかったからね。よし、ちょっと行き過ぎたか。落下地点謝ったね。壁に衝突してた。よく怪我しなかったな。よし、また来たね。よし、かむかむかむ。いや、楽しいよ、やっぱ外野の守備はね。ファーストは面白くない。球取るだけの作業だからね、投げてくる。おお、強烈な打球。はい、そしてすぐ投げる。イエス。さて、オープン戦2戦目テキサスレンジャーズ戦が終了いたしましたね。ピーマンは初打席初デッドボール。守備では一つのエラーがありですね、なんとも言えない災難な一日になりましたよ。デッドボールは勘弁してくれませんかね、怪我しちゃうよ。来ましたね。次の試合は代打で送られましたよ。オーケー、オーケー、オーケー、オーケー。ならば打っていこう。あうし、来たよ。カモン、カモン、カモン。
ワンアウトランナー一塁、8回の表の代打で任されたね。打っていこう。初打席初デッドボールには驚いたが、おお来たか。うわー、タイミングがちょっとミスったか。結構ミスってたわうわー、でもちょっと惜しいな。惜しくもないけどね別に惜しくない。結構大きなファール。よし、あっぶれ、スイング判定になるとこだったね。いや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 、危ないよ、振りに行くとこだったよ。ワンツー、追い込まれてる。ボール、ボール、ストライク、ボールだよね。よしよし、ボールだ、ボールだ。で、ランナー二塁に進塁ね。キャッチャー、球見失った。よかった、よかった。今ちょっと振った判定かなってヒヤッとしたんだけどね。ツーツーだ。そして得点圏になったよ。ワンアウトランナー二塁だ。ここで打てばかなり首脳陣にアピールができるぞ。おお、スリーツーいいね。ここからファーボールもあるかもしれない。今のところ配球はこんな感じだ。2球しかストライクゾーンに球来てないからね。よし、カットボール、よく見逃した、低い。審判が審判なら取ってもおかしくないね。またもファーボール、初めてだね。うん、これで出塁ここまで2打席あるが、デッドボール、そしてファーボール、当てろやバットに。はい、これで3試合目、オープン戦は4試合目ですね。ピーマンはこれで3試合目の出場だったんですが、1個のファーボール選んじゃいました。いいんじゃないでしょうか。まだね、ヒットがない、前にも飛ばしてない、なんかちょっと寂しい感じ。俺別のスポーツやってる歩くだけのスポーツをやってるだけのような痛い思いしとるしね最悪だよ。オッケー、次の試合も行こうか。さーて、お、守備固め、ショート来たよ、みんな。もしかしたら初めてのショートでの守備あるかもしれないね。ショート、俺入れるおいおい、来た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 。はい、この実況初めてのショートでの守備ですね。マジか、俺をショート入れんのか。よしよしよし、ゲツゲツゲツ、カモカモカモ。はい、止まった、一瞬止まった謎の動きがあったね。しゅ、はって止まったよね。イエス、ゲッツー取れたよ。いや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 、俺のとこに打球来ねえかな。あー、残念、来なかったね。打席もなくか、守備機会1回のみでしたね。うん、ここまでオープン戦は、4試合を終えました。で、ここでまだヒットは1本もないのか。次はエンジェルスかな。エンジェルスとの、オープン戦になりますね。やっていこうか。次は何？あ、スタメンだ。来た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 。ずっとベンチかなと思ったけど、セカンド？もうギャグですわ。はい、オープン戦初めてのスタメン5番で、今日はセカンドですね。嘘んでしょ。あの、ライト入れてください。メインポジションはねえ、入れてくれないの？うわー、1打席目ワンアウトランナー満塁。やべえな、プレッシャーのかかる場面でやってきた。お、三塁走者のスピードやべえな、あれマックスじゃねえか。確実に犠牲フライで1点入るね。浅いフライでも1点入るかもしれんぞ、これ見てよ、三塁ランナー。うわー、ダメだダメだ。ここで最低限の仕事をしないとまずいぞ。とにかくバットに当てる前に飛ばすだ。先制点を入れること、それが大事。よし、ファール。粘るね。相手もメジャーリーガーのピッチャーですから、実在選手ですからね。メジャーリーガー、メジャーリーグに上がれば当然このようなピッチャーとの対決もありますから。はぁ、1打席目三振、このチャンスで打てず。くっそー。あー、セカンドの守備やってきたよ、みんな。マジか。カモカモカモ。これも初めてだね、セカンドは。おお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 お、カモ。イエスイエスイエス。とりあえずアウト取れたね。変な方向行こうとしたね、今。変な方向行こうとした自分がいたよ。さて、2打席目。やらかしました。1打席目で打てなかった。うわ、もう全然クソみたいなとこ振ってる。あかんあかんあかん。見てよ、これ。あかんあかん。どこ振ってんだ、俺。ちゃんとやらないと。もうボールじゃないか。カーブに騙されたよ。なんでクソボールばっか手出すんだよ。うわー、三振だ。速い球を追いつけず、ボール来るかなと思ったんだけどね。これで2打席連続三振で、3打席目あかんあかんあかん。やべえ、打てん。こんな大事な時に初めてのスタメンなのに、ここで打てなかったら下手したらもうオープン戦スタメンないかもしれん。いや、それはないと思うけどね。よし、来た。おお、これいったか。
いけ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 、頼む、いけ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 、どうだ、イエース、オープン戦初本塁打、初ヒットが初本塁打、イエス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 、球場が静まり返ってるが、なんだこれものすごく寂しいぞ。よっしゃー、今日は得点圏での凡退の、ワンアウトランナー満塁での凡退、そして三振と全くクソでしたが、ここで一発浴びせましたよ。オープン戦初本塁打、そして初ヒット、イエーイイエーイ、最高、イエーイ、気持ちがいいね。あの、はい、早く投げろ、なんで止まるんだ、止まるな止まるな、早く投げて、一瞬止まるよね。なんなのあれ、よくわからんのですけど。また守備か、ワンアウトランナー一塁、あ、これゲッツー取れるチャンスだね、ダブルプレーだ。ちょっとセカンドベース寄りに移動しとこうか。おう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 、おい、パス、おお、送球ミスやらかした。あー、ちょっとこれは送球でのミスがあったね。セカンドアウト取れずか、結局、うわゴミだな。うわ、また守備来たよ、ツーアウトランナー満塁だ。もうせっかく打撃でやったのに、セカンドでのミス、送球ミス、内野むずいね、仕事が多いわ。よしよしよし、おい、パス、イエス、ここがアウト、これアウト取れないな、いくらなんでもあれだからね、クソすぎるからね。アウ、最後ね、まあ打席回ってきたんですけど、そこで代打送られましたね。アイピーマンは3打数1安打、ほんで1本のホームラン1打点と、初めてのオープン戦でいいんじゃないでしょうか。初のスタメンで1本、ライトスタンドぶち込んでやりましたよ。ギリギリだったけどね、届いてよかった。ただ送球ミスだったり、満塁のチャンスで打てなかった、これが監督の目にどう映ってるか。三振三振ホームランだからね、今日は。アダムダンみたいになってるよ。ホームランか三振かみたいなね。よっしゃ、引き続きやっていきましょう。おお、今日はこれはおそらく守備固めかな、あ、守備固めできましたね。さて、守備固めできました、行こう、ショートでの守備かな、うん、合ってるね、ショートだ、またショート、出番あるか、来い、出番来い、よし来たね。はい、皆さん、ショートできました、ワンアウトランナー二塁ですからね。カモカモカモ、確実に仕事したるで。お、取れた、あー、追いつかない、マジか、取りたかったね今の。うわー、取ってた、ファインプレーだったろうな、センター前に抜けるだけ。うわ、取りたかった今、本当にめっちゃ取りたかった。くそー、打席では来るか、あー、残念、打席は回ってこずですね。よし来たぞ、行こう、ピンチヒッター、鈴木ピーマン、ランナーなしか、先頭バッターかな、7回の裏の先頭バッター、チームは 2-2 ですからね。SSS 球を見ていこう、もうボール球を振るピーマンはここにはいないよ、ここではホームランを打つピーマンしかいないからね、みんなよろしく。おい、来た、あー、捉えたか、どうだ、行かないよな、ただのセンターフライだよな、結構深いとこまで飛んでるけどね。くそ、捉えただけに悔しい悔しい悔しい、涙がポロリと流れちゃう、最悪。あ、1番で使われて、あー、結局代打送られたね、ん、残念、本日は1打席のみでしたね。その中でね、うまくストライクゾーンに来た球を捉えたんですが、センターフライだった。結構いいとこまで飛ばしたいね、もうちょっと角度があれば行ってたかもしれない。くっそ、ファックですわ。よし、やっていこう、本日は5番ショートでございます。ツーアウトランナー2塁、得点圏で回ってきたこの打席、カンザスシティの5番打者になりましょうよ、ロイヤルズのね。うわー、うまくこもっていってたらライトスタンドぶち込めてたね、結構いいとこ来たよ今、角度つければね。適当に振っちゃった、初球はストライクだ。うわ、速っ、マジでめっちゃ速いんですけど、タイミング全然合ってない、完全に振り遅れてるわ、バン言うて振ってるね。ミッドに到着したと思ってるよ、速い速い、簡単に追い込まれてから、ここからどうするかだよ、打つんですよ、追い込まれた方が打てるんだ、力が湧いてくる、謎のね。
はぁ、あっさり三振ですよね。全然打てなかった。甘いところにちらほら来てたぞ。コース自体はかなり甘かった。ただスピードがめっちゃ速いんだ。さーて、本日初めての守備ですね。今日はショートも入ってますからね。ショートでかっこいいとこ見せようよ。あ、川崎の背番号だね。今気がついた。52番ですよ。川崎宗則になりましょうよ。おうおうおうカモン。んー、ゲッツーはさ、あ、ツーアウトだったのかな。あ、ツーアウトだったのね。んー、いやいや、ダブルプレートはいきませんでしたね。つ、必要ないからね。さて、本日2打席目。さっきはあっさりとこの甘いとこ投げられての三振だったよ。ボール危ない。振りに行こうとしたんだけどね。際どい際どい。振りに行ってもよかったかもしれないね。多少とかギリギリ入ってるしね。ファール。まあまあ。際どいとこ、際どいとこ振りに行くんだよな。この際どいとこを見れるようになれば完璧なんだが。これは若干振り遅れた。いいとこ来てた。ど真ん中じゃないか。ど真ん中だよ。ど真ん中なのに。イエス。あれを打ち損じるのはあかんでしょう。ピーマンさん。ピーマン鈴木さん。これマジっすか。うわー、三振、やべえ、本当にホームランか三振かみたいなバッターになってるよ。ここまでの打撃内容、5打数1安打、4個の三振、1本のホームランだからね。くー、あ、変えられたね。はいはいはい、7回に、守備固め、もしくは代打送られました。途中交代ですね。ザーよし、ピンチヒッター、私だ。お前じゃない、俺だ。お前は、お前じゃねえんだよ、俺なんですよ。シャイコ。8回の表の先頭バッターですね。チームは 0-7 でとてつもなく負けてますが、代打の方がちょっとやる気出るね。そういう自分がいるよ。まず初球はストライク。あっさり空振りか。2ストライク。もうダメ、それ振るなよ。もうそれ振りに行っちゃうんだよな。止められないんだ。イエス、これ、これも低め。とにかく低めを見ていこう。ワンツー追い込まれてますからね。また三振するわけにはいかん。せめて前に飛ばそう。よし、ファール。おお、当てて正解だね、今の。ボールかなと思ったけどね。際どいとこ入ってたね。あんなとこ入れるか。カモカモカモ。うわ、なんで振ったんだ、今。クソボールじゃねえか、あんな。あれ振る？ありえないね。あ、守備できたね。うわ、もうなんで今あれ振ったんだ。ゴミすぎないかい？よしよし、カモカモカモ。はい。守備では任せてください。守備範囲は広いですが、来たところは確実アウト取れますから、エラーはしない。うわー、2打席目終わってこずかーん。悔しい。もうあんな、なんで最後あんなクソボール振るんだろう。もうありえないよ。また三振じゃないか。何この三振しまくるバッター。使いたくないでしょ。監督の気持ち察するわ。ダメだこいつって。もう、やらかしまくってる。もう勘弁してくれませんかね。監督の評価がダダ下がりだろ、これ多分。じゃあ次行こう。よし、来たぞ、行こう。エンジェルス戦だ。お前じゃないよ。なんか間違えてるやついるな、さっきから。俺が呼ばれてんだよ。ダメ、初球振って空振りも。だからボールをちゃんと見ろっつってんのに適当にやりすぎ。見てくれ、頼むから。うわー、引きつけすぎた。ど真ん中じゃないか。もうスタンドぶち込めてるよ、今のなんて。マジっすか。よし、外見てボール。ワンツーワンツーツーワンツーワンワンツーワンツーツーワンツーワン。追い込まれてるのには変わりはない。うー、三振、またもだ。ボール球振っての三振。もう何なのこれ。全く打てる気配ないんだけど。ねえ、助けてください僕を。さてどうだ。あ、プホルスもいるね。プホルスいるよ。さて DH で入ってる。あー、来なかったな。残念、2打席目も巡ってこず。本日は三振。2打席目は来なかったね。あうし、行こう。お前じゃないんだ。ずっと俺だよ。俺を呼んでる。何回間違えるんだ。あいつわざとやってるだろ。さて、7回の表ですね。2アウトランナーなし。ここでの代打。カモン。うわ、もうなんであんなん振るのよ、本当に。なんでよ、なんな、ほんと俺いかんわ。なんでも振りに行く。止められん。
あーダメだ、もうダメダメ、あこのモード入ったらダメだ、もう三振ですよ。次もまたボール振るね。もうストライクが必要ないっていうね、アホみたいなボール投げても三振取れるから、もう今の俺はほら、はい、あっさり三振、ごっつぁんです。はあ、前にもバットにもここ最近当てれてねえぞ。これ2打席目来るか、 DH だよな多分。どこだ、あーもう変えられてるね、ピッチャーでの代打だったのか。うわ、もう三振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 三球三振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 しまくり、三振三振。いやもう今日の俺はダメダメだね、本当にもう球が全く見えてないよ。もう来た球来た球全部振りに行こうとしてる、当てに行こうとしてる、贅沢、全部欲しがるからね、ダメ本当。あ、来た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 、スタメン来たね。オッケーオッケー、やっていこうよ。5番、久々のスタメンですよこれ。打率1割1分1厘、落ちるとこまで落ちてんな。よし、久々のスタメン、ツーアウトランナー一塁、1打席目。いやもう三振はあかんよ本当に、シャレンなら初球空振り、まあ、初球ですからね、まだワンストライクですから焦る必要性はない。ボールいいね、よく見たよく見た、もう選ぶことを大切にしよう、もう俺は前に飛ばさん、一球一球学習していくんだ。おお、久々当たった打球、レフトへの打球だがどうだ、行くか、うわーレフト、失速か、レフトフライだ、フェンスの前で失速したね。さて守備だ、今日はショートで入ってんのかな、あ今日はセカンドで入ってるね。よし、ツーアウトランナー一塁、守備でいいとこ見せようよ、とりあえず久々に前に飛ばしたね。よし、キャッチャーフライだ。このバントの場合はセカンドがカバーしに行かないとダメだよね、ファースト、そういうとこも考えながらやっていかないとね。うーん、1打席目久々に前に飛ばしたのは残念、レフトフライ、でもよかった、とにかくバットに当てれてよかったですよ、もうそこに喜んでるっていうね、そんな初期段階で喜んでるっていう、野球始めたてだよね本当。昨日始めてお父さんようやく当たったよ僕っていうねもう悲しすぎますが、うわーもうデッドボールでいい、そこはもうデッドボールでの出塁でもいい、出ることが大切、何でもいいんだ、コビ打ってもう出ろ。よし、ファール、追い込まれてるからね、これもワンツー嫌なカウントだよ、ここから三振しかしてないからね。よしボールいいぞ、見た見た見た、ツーツー、いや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 、おお、なんだこの打球は、バントみたいな形になっちゃったな、最後まで振り抜かなかった、何をしている、なんで最後まで振り抜かなかったんだ、止めちゃったねバットを。あーもうこんなミスありまっかっても皆さん最悪ですよ。よしボール3打席目、もう本当にひどいわ、100マイル、100マイルって160キロだよね、速えな、速い、99マイル150キロだよね、158とかじゃないの。ボールよし見た、チェンジアップが92マイル、おい化け物か、おいやめてくれ、なんだお前、そんなチェンジアップじゃねえもはや。ファール、粘るね、ツーツー、どこを打つ、三振だけは勘弁してくれ。よし来た、捉えた時はセンター越えるか、センター越えろ、センター越えろ、うわーこれはもう久々に捉えたのにセンターいるのかそこで、マジでマジで久々にもう俺はガッツポーズしたよ心の中で、いやもう普通にガッツポーズしたよ、もうただのセンターフライ、いや結構遠いいとこまで行ったけどね。さてノーアウトランナー満塁だ、ここはダブルプレーもあるね、おおセカンドフライか、オッケーオッケー、カモカモカモ、いやいや、インフィールドフライね。はい。日本プロ野球界ではインフィールドフライでのサヨナラ負けとかありましたよね。サヨナラ勝ちとかね。広島と巨人戦だったかな。なかなか珍しいですよ。お、また守備できたね。これは打撃回ってくるかな。おそらく多分これ最終回まで使ってくれると思うんでね。試合終了まで。さて、ノーアウトランナー一塁、ダブルプレーだ、ここは。盗塁できたね。どうだ？アウトか？残念、アウトは取れず。足早いな。
で、守備引き続きだ。ノーアウトランナー二塁からだね。おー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 、セカンドフライ。何してる何してる、どこ行くどこ行くどこ行く、一瞬どこ行った一瞬どこ行こうとしたんだ。危ねえ危ねえ一瞬行方不明になろうとしたね。帰ろうとしたよ。ツーアウトランナー二塁三塁、ピンチだ。セカンドおそらく来ると思うんでね、今のところフライフライと来てますが、おおお、はい、これはもう真正面、はい、ゲッチゴッツさんです。うこんなとこでミスしたら本当にあかんわ、本当の意味であかんわもうバットとヘルムと置いて帰りますよ。あ、来るね、最終回、よーし、来た来た来た、最終打席、本日4打席目3打数ノーヒットと続いている。そしてノーアウトランナー2塁1塁というこのチャンス、徐々にいい打球は出始めてる。先ほどなんて完璧に捉えてた、ただ打った場所が悪かったね。よしよし、チャンスで打たねばどこで打つ、よし、ボールいいぞ、もう何でもいい、塁に出る、もしくはこのバッターたちを返す、ランナーたちを返す、それが今できること、精一杯のことをやっていこう。カーブだとまして入ってるしね、ストライクゾーンに。打てへん打てへん、わし苦手それ。うわ、プレッシャーかかるな。うわー、もう結局カーブで三振かよ、打てんよ、なんだあの落差のあるカーブは、かかりすぎだろう。はい、本日4打数ノーヒット、久々のスタメンだったにもかかわらず打てなかった。前は打てたんだけどね、初めてのスタメンでは本塁打打ちましたが、ここではしかし感触というのはね取れたと思うんですよね。確実にあの3打席目、あれでちょっと自信がついた。今まで本当バットに当たってないという、もう論外っぷりでしたからね、あれでちょっと自信はついたからね。よしよしよし、引き続きやっていきましょうよ。よし、代打だ。スタメンではないよ、そりゃそうですよ、4打数ノーヒットですからね。4タコやらかした人間が2試合連続いけると思うな。打率も気がつけば0割だ、やばいな。こんな選手絶対メジャーリーグで使ってくれないでしょう。多分オープン戦終わり次第どうせトリプル A です。あ、どうだどうだ、落ちてくれ落ちてくれ、頼む、久々のヒットかも。イエスイエス、本塁だ、違う違う、何何、ダブルベースかツーベースか、いや、スリーベース行こう。イエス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 、久々のヒット、今季2安打目、オープン戦2安打目はスリーベース、やべえな。アヘアヘ長打マンになってるじゃん2本のヒットがホームランに、そしてスリーベース、三振しまくりだけどね。イエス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 、ちょっと今の入ってないのか、なんか入った風に見えたけどね、なんかよくわからん展開だったけど、フェンス直撃の打球だったかな。おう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 、イエス、はい、得点ですね、絡みましたよ。スリーベース打ってからの1点、最高だね。代打でスリーベース打てるというのはものすごく魅力的だよね。はい、ピーマン、途中交代になりました。はい、試合の方が終了いたしました。この試合では代打でスリーベース、今季2安打目を打つことができました。オープン戦今でも入ったと思ったけどね、一瞬入ってなかったんだね、なんか入った風に見えたよね。今なんだったの、結局レフトのエラーってこと、よくわからんが、なんかレフトの助けられたまあスリーベースですけどね、記録上は。よしよし、やっていこう。あ、スタメン来た、イエスイエスイエス、ショートスタメン5番、スリーベース打ったからかな、来たね。さて、この試合ではまずは守備での出番ですね。ツーアウトランナー2塁、今日は、ショートで5番で入ってますね。イエッ、カモン、はい、投げて、よし、アウトアウト。いや、ショート気持ちいいね、ショートめっちゃ気持ちいいわ。このままメインポジションにしたいくらいいいね。メインポジションはライトですね。サブポジにこの内野を全部できるようにしてるんですけど、そのせいで今これ入ってるんですけどね。いやいや、ショートでもいいよ俺は別に。まあ、守備範囲の狭いショート、ジーターみたいなねジーターも守備範囲めっちゃ狭いからね。俺もね、メジャーリーグとか興味持つまではジーターってめっちゃ守備上手い人だと思ってたんですけどね、こう守備の指標で見たらめっちゃ守備範囲狭いんだよね。過去歴代ワーストの1位の守備範囲の狭さなんだよね、ジーターって。確かそうだったと思うよ。さて、この試合初めての打席、ノーアウトランナー二塁。おお、どうだどうだ、ゲッツーあかん、ゲッツーあかん、ゲッツーあかん、ゲッツーはあかん、あ、ゲッツーだ。
これなら打たない方が良かった。あっさりとやっちゃったね。初球打ってのゲッツー。もう何してんの俺、ひどいだろ。もうこれなら三振でいいんですよ。ただバットに当てれるようになってきたね。もう初歩的な問題だけどね。はい、でアウト。イエス。いやもう守備では任せてくださいよ、堅実な。もうビッグプレーはないですけど、とにかくアウトできる球は確実にアウトをしますから。そしてワンアウトランナー二塁、得点圏だ。先ほどは初球低め打ってのゲッツー、ダブルプレーだ。よし、初球打ってダブルプレーってもうファン切れるよね。お前何しとんねんと。攻めてみろやと。ゲッツー打つにしても、せめて1球2球見てからやれやっていうね。俺な切れてるよ。さてワンワン、またもボール球振っちゃったな。おー、ストライクだけどボールだ。こういうね、誤審もありますからね。これめっちゃリアルゲーですから見てよ。完全に入ってるでしょ、枠には入ってるんだけどね。おー、どうだ、流した打球入れ、フェアフェアフェア。くっそー、カーブ流したんだけどな。本来ならば引っ張る打球だよね。ちょっとタイミング遅かったな。よし、流した、これもファール。ちょっと遅かったか。ダメダメダメ、2球連続ファール。いい当たりは出てるよ。バットの芯当たってる感じするね。よし、ファール。ただね、タイミングだけはさっきからずっと外れてる。これ見てよ、3球横に並んでるね。同じ高さに来てるよ。よし、ボールいいぞ。フルカウントフルカウント。カモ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 ン、どこに来る。おお、これもある。カーブで来たな。カーブゴリ押してくるピッチャーだな。これも入ってるね。ほら、やべえぞ。フルカウント、どこに来る。ボールでいいぞ。おお、これはボールだったね。外れてた。外の球見極められなかったよ。速い球来たからね。カーブ3球の後のフォーシームは打てない。うわー、もう結局カーブで三振回見ればよかった。今のボールだ。あれだよね、あれが課題なんだよ。あの落ちるカーブを見てない。10球選んだのか、10球見たのか。はぁ、まあ、10球いいんだけどね、いいんだけど。さて、ダブルプレイのチャンスか。最悪だな、10球粘って打ってたら最強だったのね。カモン、ゲッツー、はい。ゲッツーは？あー、ゲッツーは取れないか。これでゲッツー取れないのか。マジで。せっかく来たのね。お、ツーアウトランナー二塁一塁か。ピンチできたよ。守備だ。許さないぞ。ヒットは許さんぞ。おぼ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 。セカンドセカンドセカンド。バスさして。えい、このピンチで抑えたね。あー、残念。本日は途中交代されましたね。スタメンでノーヒットか。はあ、ただいい打球というのは出てたんだけどね。本日はダブルプレーに三振も最悪ですね。最悪、最悪二つコンボですよ。まず一打席目からお前もう死ねやっていうレベルの最悪。二つ目は何三振しとんねん、ハゲーという。ただね、十球粘りましたからね。粘って粘ってのですからね。よし、じゃあ今回はこれで最後にしたいと思います。代打で送られましたね。カモン。これなんだ？ランナー二塁三塁得点圏か。こんなピンチな時に、こんなピンチな時に回してくるんじゃないよ。相手はコロラドか。オッケー。わかりました。ロッキーズだっけ？コロラドロッキーズだよね。さて、得点圏での場面、ワンアウトランナー二塁一塁、二塁三塁ね。最悪犠牲フライでもいいわけですからね、ここは。お、バット当てた。ファール。ダメ。チェンジアップか。うまく打てなかったね。そう、頼むよ、ここで打つんだ。俺は絶対ここで打つ。ボール、いいね。しっかり見極めて、そして確実に前に飛ばすこと。それが今重要。それもできないやつは帰ってくれ。おお、デッドボールでもいいんじゃない。もう当たりに行こう、ピーマン君。そう、当たりに行った方がいいと思うよ。だって君打てないんだもん。だって君、もうそれを振るかね。もう高めの球に騙されてるわ。もうひどいわ。あんな重きしボールじゃないですか。はい、残念、三振、グッバイ。終わり終わり、帰ろう帰ろう。もう今日は帰ろう。もうマジで、なんて球を振りに行くんだよ。はい、本日は1打席のみ。チャンスで回ってきて、当てればもう1点なのね。そこで打てないっていうのはもうクソすぎますね。またも三振ですからね。
もうあの勝負あの高め振った時点でついたね。あのコースを振る打席はもう全部三振ですから、あんな振っちゃダメよ。外してる、確実に外しに来てる球を振りに行くという意味不明なことをやっとるよ。はい、じゃあ今回はこれにて終わりにしたいと思います。残るオープン戦の試合はあと12試合ですね。はい、残るオープン戦の試合はあと12試合となりました。次回の実況で、こちらの12試合プレイしていきます。ピーマン、メジャーリーグの座を2年目勝ち取ることはできるのか、その辺を次回お楽しみに。じゃあバイバイ、また会おう。